今回は、レジン液、人魚の涙を使用しての2種類の素敵な、イヤーカフ、を作る動画やでー。では早速作業開始。久しぶりのワイヤー加工タイム。まずは、全長約10センチでカットを。ちなみに、Amazon でクリックしてゲットしたものでー。比較的曲げやすい、幅1ミリのワイヤーを使ってるで。今回は、耳に引っ掛けるタイプのアクセサリーなので、このような形状に加工しているというわけですなぁ。さてさて、穴あきパールを、レジン液で接着する。見にくかったかもしれないので一応、ここに差し込んで効果やでー。補強したら、ワイヤーを少し、くるくるっと加工。そんなに力を込めなくても、曲げられるので安心。こんな感じで微調整しつつ、螺旋状に加工したら、低粘度のレジン液、人魚の涙、アクアを用意。そして宝石の雫、ターコイズを少量注ぐ。混ぜ混ぜしたら、着色液は一旦退場。ワイヤーを用意して、約5センチでカット。身近にある棒状のものに、くるっと巻きつけて、こんな感じでカット。奥さんは、ドットペンに巻いたみたいね。完全な円ではなく、涙型、ドロップ型に加工。連結するためのパーツもしっかり準備。そしていよいよ着色タイムなんやけど、ここで痛恨のミス。マスキングテープを貼り忘れちゃったみたい。ミスした工程も見せていくスタイル。というわけで仕切り直し。マスキングテープの上に加工したワイヤーを貼り付けてから着色。今回の作品はレジン液、人魚の涙を使って、人魚の涙を作ってみた、という感じにしたかったので、涙型を採用してるんよね。つまり涙で涙を作る、そんな感じ。さて、高粘度のレジン液、人魚の涙、マリーンを使う。厚みを増すのには、この高粘度の人魚の涙、マリーンが適している。もちろん、不自然ではないくらいの、適度な厚みに抑えておく。硬化時間は、やや長めの方がいい感じかな。そして装飾品を接着。やはり、光り物がワンポイント欲しい。仮硬化したら本硬化。しっかり接着できれば OK。これで表面の処理は完了。次は裏返して、裏面の処理を行う。裏面も厚みを加えて、立体感増し増しに。そして、作業途中だけど、ここで次回作品のお知らせの時間です。次回作品はこちら。表面と裏面の作業工程を楽しめます。表面は、機械仕掛けのメカニカルな感じの雰囲気で、裏面は幻想的な雰囲気。作業工程がちょっと長めだけど、奥さんが一生懸命作ったので、動画編集頑張ります。チャンネル登録して、動画を待っててくれると嬉しい。高評価やコメントも、励みになりますのでよろしくお願いします。今回は、動画を投稿するまで時間がかかっちゃったけど、タ
体調不良とかじゃなくて、ご主人の本業が忙しすぎたみたい。本業の長時間労働はなかなかにきつい。日本人はみんな働きすぎなのよ。まあしょうがないね。さてさて、作業工程を見ていこうかな。全体像を忘れそう。この部分を作ってるよ。それにしても、この写真綺麗やな。さて、チェーンは約3センチでカットする。ちなみにこのチェーンは、キャンドゥで購入したらしい。パーツはこれで全部揃ったので、組み合わせて完成。今回の、パーツ組み合わせ作業は、割と見やすいので。ご主人さんお手製の、缶イズはなし。ちょっと寂しい。意外と楽しんで見ている人、いると思うんだよね。まあいいや。さてこれで、1個目のアクセサリーは完成。2個目は、このアクセサリーを作るでー。ワイヤーは、約6センチでカット。そういえば、思いっきり忘れてたー。ここらで人魚の涙、アクアの使用感をお伝えしておこう。もちろん、企業案件とかではありません。あくまでも奥さんの個人的な意見だけども。低粘土というだけあって、感覚的には水、ぐらいサラサラしてるらしい。もちろん完全な水、っていうわけではないんやで、感覚的にってことで。細かくて、複雑な構造のモールドに、流し込む際はおすすめ。気泡も、エンボスヒーターで炙れば、問題なし。人魚の涙はどれも、とても使いやすいって言ってたよ。奥さんはすっかり、人魚の涙を気に入っちゃったみたい。あくまでも奥さん個人の意見だけど、参考になれば嬉しい。あ、ちなみに次の作品も、人魚の涙を使ってます。さて、このアクセサリーはシンプルだけあって、そろそろ完成。というわけで今回は、人魚の涙を使って、人魚の涙アクセサリーを作ってみた動画でした。久しぶりのワイヤー加工も、楽しかったようです。作品完成画像と、僕の可愛い姿が見られるエンディングまで。最後の最後まで見ていってね。それではまた、次の作品で会いましょう。